ウグイスに呼び起こされた私、風がおる羽織を連れて出かけて、雲宿る水に誘われ、花びらの浴衣を乗せ漂って、そういう風が波紋を優しく撫でる、先に寄った花のような微笑みを手のひら、涼しい水に上の空でいる間、不意に魔法を解けちゃった。世界が途端に変わった未来像